はい、ゆみです。こんにちは。どうもどうも。はい、今日はですね、皆さんにお知らせがあります。はい、皆さんに大切なお知らせがあります。なーに。はい、すみません、一部の方しか分かりませんね、ごめんなさい。はい、今日はですね、オフ会の告知です。またまたオフ会開催します。イエーイ、やりますよ。はい、オフ会ですね、今回ですね、またまた仮装のオフ会やろうと思ってます。はい、今年ね、ディズニーハロウィン中止でね、仮装インパークできないんですよね。めっちゃ寂しい。僕も寂しい。みんなも寂しいよね。はい、なので仮装のオフ会っていうのをね、今年もやろうと思います。はい、実はね、去年昨年もやりました。で、今年もやります。で、だいたい同じです。昨年参加された方わかると思いますけども、あんな感じでやります。で、改めましてね、概要だけ説明しますね。概要としてですね、まず開催日は11月の14日の土曜日で、時間が15時半からです。で、場所がですね、池袋のコスプレスタジオのコセット池袋本店っていうところでやります。こちらのスタジオはね、僕がね、普段コスプレカメラマンでお世話になってるところでして、はい、ここにね、週に1回ここでね、スタジオカメラマンやってるんですけども、はい、こちらをですね、今回もまた使わせてもらうことになりました。で、参加費はですね、3000円です。で、小学生未満の方は無料です。つまり小学1年生からはちょっとまあ有料ですけども、はい、小学生じゃない方は、お子さんは無料です。はい、ここまで決まってます。で、仮装なんですけども、仮装の作品は、まあ、やっぱりね、 D 仮装っていうことで、やはりね、パークのね、このハロウィンの仮装がやはり今年できませんので、まあその鬱憤晴らしみたいな感じですので、はい、D 作品限定ということで、ちょっと、はい、そういう風にやらせてもらいます。なので、ちょっとこれ、ラブライブとかアニメキャラとかですね、なんか、アンスタとラブとかですね、すいません、そういうコスプレはちょっとご遠慮ください。あくまで仮装ですので、例えば、キャストの仮装とかですね、まあ、あと最近流行りのツイステの仮装とかっていうのはね、まあ、これ、特に僕からはですね、ダメともまあ、言いませんので、もともとね、僕個人主催の仮装オフ会なので、キャストの仮装とかですね、なんか、ツイステの仮装もね、もう全然大歓迎ですので、まあ、自分がですね、これはディズニーなんだって思えば、もう何でもありですので、はい、なので、あんま細かいことは言いませんので、原則、まあでもね、まあやりたい仮装で来てください。はい、それで参加費の3000なんですけども、参加費3000はですね、現金払いとか振り込みではなくって、これも電子チケット払いですね。で、早速チケット作りました。はい、下の方にリンク貼っております。こちらはね、ヤフーパスマーケットっていうところからご購入ください。これクレジットカードかな。で、クレカがない方はですね、確かコンビニ払いもできたはずですので、はい、詳細はクリックしてご自身で確認してみてください。はい、それで内容なんですけども、昨年はですね、こちらの梅チャンネルのオフ会っていうことで、すごいですね、日頃のチャンネルをご覧になっている皆さんにわかるような、まあ、内容、そういう出し物という、まあ、用意しましたけども、今年はですね、やっぱ仮装が本来ね、パークの方では仮装ができないっていうことで、まあその代替的というか鬱憤晴らし的な感じで今回主催したいなと思いましたので、あんまりですね、こちらのディズニーメチャンネルに振り切ったような内容にはしないつもりでいます。あくまでも仮装の集まりって感じで、お互いみんなの仮装してワイワイ楽しむという、そういう感じにしようかなと思ってますので、はい、なので今年はね、この仮装にちょっと振り切ったような、そういう内容にしたいと思ってます。はい、今回の告知以上になります。はい、僕もですね、皆さんにお会いできるのを楽しみに待ってますので、仮装今年何やろうかなと思って今から考え中です。楽しみです。はい、皆さんご参加お待ちしてます。よろしくお願いします。じゃあね、失礼します。バイバーイ。